こんにちは、大賀ちゃんです。今回はオールドのりたけの図柄7、ガレ風とその時代を見ていきたいと思います。ガレとはアール・ヌーボー期に活躍したフランスのガラス工芸作家エミール・ガレのことです。ガレは色の異なるガラスを何枚も重ねてから彫刻を施すことで色が重なり合い、変化に富んだ模様を作り出す技法を編み出し、特許も取っていました。この技法はマルケ取り技法と呼ばれています。また、ガレは日本美術に精通していました。彼の作品には左右非対称で前方に木を描くことにより、画面に奥行きを感じさせる構図がありますが、これは葛飾北斎や歌川広重などの浮世絵の影響だと言われています。これは葛飾北斎の富岳36景の一つです。このように前方に木を描き、左右が非対称になる構図は印象派の絵画やアール・ヌーボー期のジャポニズムに数多く見られます。オールドのりたけの図柄にはガレ風と呼ばれているものがあります。ガレ風とはオールドのりたけ研究の第一人者ジョアン・ヴァン・パタンによると、コレクターの間で自然に名付けられたものだそうで、ガレのガラス器に見られるグラデーションの背景があり、手前に樹木が描かれることで奥行きを表現している図柄を指します。オールドのりたけのガレ風はオレンジガレとブルーガレに分類されています。まずオレンジガレの方を見ていきます。こちらはオレンジガレのビアジョッキですが、川の風景が描かれています。手前にエナメル盛り上げで木が描かれており、縁や帯に点や線のエナメルが施されているのが特徴です。次にブルーガレを見ていきます。こちらもエナメル盛り上げで木が描かれており、縁や帯に点や線のエナメルが施されています。背景のグラデーション、手前の樹木という構図がガレの作風を思い起こさせます。ブルーガレにはタペストリー技法のものもあります。タペストリー技法とは、器の生地が柔らかい時に布を押し付け、そのまま焼くことで布が焼け落ち、器の表面に布の編み目模様を残す技法です。図柄は普通のブルーガレと同じですが、表面に編み目模様があることが特徴です。ここからはガレ風とは別の名前で呼ばれるオールドのりたけで、ガレの図柄から影響を受けていたのではないかと考えられる作品をご紹介いたします。左側はガレの山水風景門と呼ばれる作品です。ガレはこの図柄も好んで用いました。オールドのりたけでこの山水風景門とそっくりな図柄の花瓶があります。右側はオールドのりたけのコバルト金森山水風景図花瓶です。アメリカでコバルトブルーレッドマウンテンシーンと呼ばれている図柄です。花瓶の上下の帯にコバルト金森が施されています。真ん中の山水風景の構図がガレのガラス器のようです。手前に樹木、背景に水辺と山が描かれています。これはオールドのりたけのコバルト金森風景図花瓶です。アメリカでコバルトブルー、ジュール、カントリーロードと呼ばれる図柄です。
花瓶の上下の帯にコバルト金彫り、ジュールが施され、田舎道が描かれています。手前に樹木、背景に夕焼け空のグラデーションが描かれ、ガレのガラス器によく似ています。こちらはコバルト金彫り夕焼け風景図花瓶です。縁にエナメル盛り上げが施されていないので、分類としてはガレ風に入りませんが、手前にエナメルで樹木が描かれ、夕景色のグラデーションがガレの作風に似ています。コバルトに金彫りは豪華で、欧米人が好む配色です。これはコバルトブルー、ゴールデンフォレストと呼ばれる図柄です。窓絵には前方に金彫りで樹木、奥には水辺の風景が描かれています。縁取りはコバルトに金彫りのコンビネーションです。こちらは以前の動画のオールドノリタケの技法に金彫りでもご紹介した金彫り山水図飾り壺です。手前に樹木を描き、左右非対称の構図で描かれたゴールデンフォレストです。金に緑という組み合わせで漆器のようです。これはオールドノリタケの技法3、ジュール、エナメル盛りでもご紹介したウッドランドと呼ばれる図柄です。ウッドランドはロイヤルドルトンを真似たものですが、オールドノリタケのウッドランドは緻密なエナメル盛りが特徴で、本家よりも可愛らしく仕上がっています。次はホワイトウッドランドという図柄です。前景の木々が白っぽいことからこの名がついたようです。樹木が盛り上げで施され、遠方に山が描かれています。これは葛飾北斎の富国36景、東海道保土ヶ谷の錦絵ですが、ホワイトウッドランドにはこの浮世絵の影響を見て取れます。木立の奥に景色が描かれる構図は印象派にも数多く見られます。これも木々が林立している構図の絵皿です。画面を上下に横切るように描かれた幹の間から丘とそれに続く森、水辺、遠方の山々へと視線が導かれていきます。縁取りの金彫りと画面を引き締める黒い線によって背景の柔らかさがより印象的に感じられます。先の動画でお話ししましたように、オールドノリタケはニューヨークの図案部で欧米人の好みやニーズに合わせたデザイン画を作成し、それをもとに日本で器を制作していました。今回ガレ風と呼ばれているオールドノリタケをご紹介し、その特徴を説明しましたが、ガレ風とは呼ばれていない図柄でもガレを模倣した図柄があることをご紹介いたしました。ガレは日本美術の影響を受けていることから、当時のジャポニズムが広範な影響力を持っていたことを再確認したように思います。今回はオールドノリタケの図柄7、ガレ風とその時代をご紹介いたしました。次回はオールドノリタケの図柄8、梅と桜をご紹介いたします。